はい、ご視聴いただきありがとうございます。信長の野望大使、ウィズパーピット、小田原征伐の、北条家編ですね。先ほどね、前回、たくさん、お湯をね、潰したので、大宴会使います。この志、必ずや果たす。では、すごいね、まだ真っ赤っかだね。とりあえず、ここまで上げようか。こっから、ここまで色が変わるんで。かたじけない。で、あとはこの死亡する人はいらない。1、2、3、4、5人?これ以上上げられないので、まあ、家康軍とかもしね、家康軍とかいると思うんだけど、多分。多分いるんだよね。多分、まあ、一個外して。片付けない。家康軍とかね、こんな、願望さんとかこんなんですけど、まあ、我慢します。では、これが当たってからのがいいのかな?違うな。これは、宣戦布告で、大谷さん宣戦布告して、我が軍略、お見せしよう。助立いたす。卑怯かもしれないですけど、その、宣戦布告してる間に集めます。3万いればいい。出陣だ。でもここら辺とかもいっぱい集めときます。ここは結構多めにいてもいいかな。5万ぐらい持ってこうか。出陣しよう。3万ぐらい、3、4万ぐらいでいいかな。出陣。ああ、ガモさんの出陣イベントですね。はい。その前にガモさんいっぱい数人してたでしょう、うちらに。まったく。9000ぐらいでいっか。出陣するぞ。こんな感じで集めといて、ここら辺が潰れた後に、一気に攻めます。で、張り付いてるでしょ?いいんじゃないんですか?張り付いてるところに。一回戦待ってからのがいいね。仕方ねえ。待つか。うん、待とう。報告いたします。これより表情を始める。いいんじゃない?これで。表情を終わります。刀狩り取ります。ご命令を。これでもう、あれでしょう。最後まで、飽和しないで行っちゃって OK でしょう。我が軍略、お見せしよう。助立いたす。よし、行きますよ。行こうか。さあ、いざ参ろうか。秀吉どうすんのかな。行くぞ。後に続け。行きます。いざ決戦の地へ。じゃあこれは行くぜ。どこ行こうか。ここ29000。ついてこい。でもうちょい出そうか。参りましょうか。行きましょう。
ここら辺行っとこうか。参りましょうか。じゃあこんな感じで、相手が集結してきたら乗せてるんですね。あ、使えないわ。この、車なんとかっての切れなくて、一回使うの使えないね。方位93日。方位36日。方位82日。なんか当たった。ゆりがさん、はい、ありがとうございます。戦に勝つが、この無夫の役目よ。これ強行10、700しかいないのに。700しかいないのに。なんか知らないけど、こっからなんか、通り魔殺人を3カ所にやっていこうとしてますね。はい、では進めていきます。乱世はわしの手で終わらせる。うん、そうだよ。戦場で死にたかった。報告いたします。先月の収支です。ご命令を。秀吉がいなければ多分乱世起きなかったと思うんでね。では農衛精霊やっておきましょう。打てない。軍事ポイントは足りない。ただでも出世してるから、出世してるのであれだよね、取引を行いましょう。毎月5ポイント貯まるよね。もう少し我慢しよう。まだ大丈夫。まだ焦る時じゃない。ああ、こっち以外、そっち、すり抜けてったか。進むのだ。行こうか。進むのだ。8100勝てるね。大丈夫だね。これは18000。船長勝てるよね。勝てるね。はい。覚悟なき者に負けはせぬ。この城もらい受けよう。はい、では。ことじけなし。いや、こいつには二条ごとをね、向かわせます。うん、大丈夫、問題ない。はい、こちら指輪さん、はい、ありがとうございます。このようにいつもなくなるのでしょうか。もうすぐなくなります。標高90日入れてきます。18000、18000で来る。行きましょう。これ負けちゃうね。ほいにしとこう。負けちゃうんでほいにしときます。負けます。これはね、しょうがない。で、二条五所で当たればこの武将倒せますね。報告いたします。あれ、なんか役職で増えると思ったんだけど増えなかったね。ご命令を。増えなかったね。悔しいね。まあ、とりあえず兵糧買おう。取引を行いましょう。で、歩兵しよう。多分どっか取ったよね。かしこまった。
じゃあもう少し出そう、2万ぐらい。もう1部隊ぐらい。この辺から出ないかな。進め！行くぞ！ここは一応勝てるか。ここに男がいる。進め！包囲にしとこう。勝てるね。覚悟なき者に負けはせぬ。早く南部さんこっちどんどん倒しちゃってほしいんだけど。では進めていきます。これが器の違いってもんだ。かたじけない。方位41日いい感じですね。じゃあ進めていきます。これ倒せるね。優雅な戦であった。これさ、秀吉とかをさ、と引っ捕らえてさ、首跳ねたいよね。みんな気合を入れろよ。勝てるんだけど、この勢い誰にも捕まえられないのかな。これ捕まえられないんだよね、いつもね。大名は絶対捕まえられないよね、いつもね。死にとうない。はい、秀次が死んで、そうなるとそろそろ千利休が死んで、報告いたします。先月の終始です。これより表情を始める。軍事表情を終わります。もうこんな変なの取ってたらノーエセールに取れなくなるんで、ノーエセールに取ります。この志、必ずや果たす。でも、農園精錬使ったらいいや、もう、秀夫さん、兵枯れてるね。兵枯れてるね。取引を行いましょう。あと2万ぐらいの舞台出していきたい。あ、雪村出そう。雪村に続け。いざ参る。雪村かっこいいからね。出してきたよね、ちゃんとね。この雪村に続け。はい、では進めていきます。みんな気合を入れろよ。悪いが、この城もらったぜ。かたじけない。行くぜ、ついてこい。はい、では進めていきます。我が部の前に敵はおらぬ。かたじけない。手を打ちます。そしたらここは負けちゃうね。ここ行って落としておく。どうぞ、ここを落としておこうか。いざ決戦の地へ。強行48日、大丈夫だね、兵数的にね。
23,000で来るか。戦場はどうよ。負けるね。行くぜ。この戦場は10万負けるね。こっちの12,000だったら勝てるね。多分先着扱いになるんで、こっち行きます。使いの者が来たようです。軍部あげるから許してください。ごめんなさい。悪いが負けられぬのでな。片付けない。手を打とう。そしたらここ行こうか。35,000。ここ行って出陣しよう。まだ死にとうない。あー、もう少しでクリアだったのに残念ですね。先月の終始です。ご命令を。兵糧買います。取引を行いましょう。歩兵、こんなかしこまった足軽いっぱい入れとかないでください。勘弁してくださいよ。こっち足軽かしこまった。秀吉さんとかかしこまった織田家みたいに足軽安く ないんですよ。普通の値段なんですよ。高いんですよ。止めていきます。強行にし、水攻めにしよう。強行27回ですね。まあ、もぐらいるよ。ちっと早くなるでしょ。20日ぐらいに、してくれるんじゃないのかな。強行だね。勝てるね。あ、負けちゃったか。水攻めやったのもったいない。まあ、しょうがない。なんとか。これが違うな。これじゃない。ドラはこっちに向かってる。こっち。22,000が向かってる。行こうか。勝てないね。これは変えよう。雪村さん、位置変えよう。行くぞ。まあ、こう大阪城あたりの男を取り上げて前へ進め。はい、ゆりやんさん、ありがとうございます。我らに歯向かうとは愚かなものよ。で、ここすぐ落ちるね。これ許してくれっていうの言われるの嫌だから、首切ってきます。深く。これで、あれで、コアとか、秀吉はやっとこないんでね。これは強行にしておこうかな。強行でいいね。機内を始めましょう。はい、特に関係ない。報告いたします。ご命令を。で、対名で、大宴会使うんだ。大宴会使おうか。これね、使う分対名ありませんからね、大宴会。この志、必ずや果たす。あら、なんか首来たからかな。なんか赤いのはなんかやけに増えたような気がするんだけど。なんか知んないけど、なんかいっぱい増えたような気がする。片付けない。まあ、進めていきましょう。兵糧買っとこう。取引を行いましょう。あと一貫地進めますね。
誇りにかけて負けはせぬ。まあ仲間になってくれる武将に関しては仲間にしますけど、わ、ナムさん頑張ってください。力を貸しましょう。いくらでも力貸しますよ。あ、どのぐらい貸してほしいの、ナムさん。あのさ、こんな借りなくてもさ、あなたはすごい強いよ。はっきり言って弱いと思ってるのはあなただけ。無条件で貸しますけど。これ負けちゃうかな、どうなんだろう。戦場見てなかったね。我が部、天下に示す。よかったです。勝てましたね。この城、もらい受けよう。はい、二条取りました。片付けない。行こうか。そのままね。進むのだ。二条の周りをバーッと占領していきます。あ、そうだ、もうここ、大谷さんは、いや、許してあげよう。あ、ダメ。今、大谷さん取ってる。あとどんぐらい？あと1日。うん。で、大谷さん許してあげます。はっ。では、進めていきます。勝ち戦だ。勝ち時を上げよ。大谷の頃子供だよね。すまねえな。行きます。どっか戦場有利に当たれる場所ないかな。ないね。じゃあここ行こうか。いざ決戦の地へ。進めていきます。悪いが負けられぬのでな。行こうか。なんか触っただけで落ちたのは嬉しいね。進むのだ。これ、強行34日。いいね。大阪城が34日でしょ？強行21日。これもいいね。使いの者が来たようです。ああ、いいよ。志。なんかすげえ一気にぐちゃぐちゃっと出たね。報告いたします。先月の収支です。これより表情を始める。タイミング欲しいね。表情を終わります。白攻めの刻印もらっとこう。ご命令を。はい、ということでご視聴いただきありがとうございました。11話この辺で終了していきたいなと思います。